お隣韓国さんが G7 首脳会議に正式招待されたとホルホルしているようです。記事と韓国さん、日本の反応を見てみましょう。ジョンソン首相が発表、コロナ19以降世界経済回復に集中的に。 G7 米会議パンデミック問題で昨年の取り消し。バイデン大統領就任後初の外交舞台。英国が主要7カ国 G7 首脳会議対面会談方式で6月に開催する計画だと発表した。対面方式の公式 G7 首脳会談は2年ぶりに開かれるもので、韓国がゲストとして公式に招待された。今年の G7 議長国である英国のボリス・ジョンソン首相は16日現地時間声明を出し、今回の G7 首脳会議は世界経済を自由貿易と持続可能な方式でコロナ19の衝撃波から回復させるという共感を形成する場にすると明らかにしたとロイター通信が伝えた。ジョンソン首相は、コロナウイルスは私たちが経験した現代国際秩序の最も重大な試験台であり、我々が数世代見てきたものの中で最も破壊的な力であることは明らかだとし、より良い未来を作るために解放の精神で団結して接近しなければならないと述べた。ジョンソン首相は韓国、豪州、インドを今回の首脳会談に招待したとロイター通信が伝えた。 G7 は米国、英国、フランス、ドイツ、イタリア、カナダ、日本だ。7月の AG7 首脳会談はイングランド南西部のコーンウォールの休養地カービスベイで開かれる予定だ。 G7 首脳会議は当初昨年の議長国だった米国で、昨年夏ドナルド・トランプ大統領の主催で開催される予定だったが、コロナ19パンデミック事態で電撃的に取り消された。G7 首脳は昨年3月コロナ19事態を話し合うために遠隔会談を開催している。トランプ大統領は昨年 G7 首脳会議を控え、加盟国でない韓国やオーストラリア、ロシア、インドを招待対象に言及し、 G7 が旧式の国家グループだという立場を示し、 G7 を G11 や G12 に拡大する改変論に火をつけた。G7 首脳会議は2019年夏にフランスのビアリッツで開催されて以来2年ぶりに開催されるもので、米国の次期大統領であるバイデン氏が就任後 G7 の外交舞台で正式にデビューする場になる予定だ。それでは韓国さんの反応です。韓国は核戦力がなくても国防力が6位、経済力も10位圏の国で、 G7 への招待には不足はないということだよ。ただ周りの国がヤクザみたいだから、それなりに強国として認められるのは悪いことではないようだ。イギリス、アメリカ、フランス、ドイツ、イタリア、カナダ、オーストラリアは韓国の永遠な友好国です。韓国もついに大国として認められたんだ。日本はこれから G7 から抜けるよ。お前たちには資格がない。 G7 会議に韓国が公式招待されたことは、それだけ韓国の国力が大きくなったことが認められて嬉しいです。コロナの収束と世界中の国々の回復を手助けできる会になることを願っています。韓国が良いモデルになって、また良い他の方法を学んでほしいです。G10 に拡大再編し、韓国が加盟国に入るべきだ。本当にすごいよ、韓国、超かっこいい。国力伸長がまさにこんなことですね。ムンジェイン政府は本当にすごい。ところで中国はどこ行ったんだ ?G7 を見ると、帝国主義時代に弱小国の領土を奪い取った大国たちの会議が思い浮かぶ。まだ正式メンバーではないが、招かれたというのはいいことだ。ムンジェイン大統領様の優れた外交力に全国民が賛辞を送ります。ムンジェイン大統領と国家の位相はすごく上がって、招待されるのは当然だが、英国はコロナのために心配される。ムンジェインの外交力が光を放って招待されるわけではなく、我々の国が大国になって招待されるのだ。いい知らせですね。コロナが世の中を変えてますね。
戦争の被害により貧しさを克服し、21世紀の世界最高の国、誇らしいですね。韓国がここまで来たんだ。歴史上、朝鮮半島の国家がこれだけ進んだことがあったのか？韓国をより暮らしやすい国にしなければならない。大韓民国がこれぐらいだとムンジェイン大統領様尊敬します。それでは、日本の反応です。これ、インドとかオーストラリアとかを呼んで、自由と繁栄の古構想のキックオフなんだけど。参加すると、韓国は、三府の誓いをしているから、宗主国の中国様から大目玉だぞ。世界が韓国に期待してるのは、一刻も早くまともな国になること。いつになったら国際法を理解できるようになるの？確かに韓国は期待されているみたいやな。ゲスト招待名目の踏み絵でな。G7 のメンバーは、原油代金を支払わなかったり、被災国支援金を値切ったりするような不心得者はいませんけど。韓国が大国として認められたのではなく、時代主義を発動して中国側につかないように首根っこを抑えるのが目的だと思うが、中国に対する当てこすりで呼ばれるだけなのに、相変わらず頭悪いわ。まあ頑張れとしか言いようがない。これから韓国は、ひどい目に遭うだろうが、くじけず、日本に助けを求めず頑張ってほしいね。ホルホルはいいから。まず、たくりと嘘つくことをやめろよ。クネの時も、オブザーバーとして招待されてたじゃん。覚えてないの？それとも黒歴史としてるのかな？招待一つで舞い上がれる、安い国だね、おい。裁判で言う、傍聴席に招待されたようなもんだろ。会議に参加できるとでも思っているのだろうか？ゲストは、発言権がないから、黙って座って見てるだけなんやけどね。G7 って、何かと金かかるんだわ。韓国に、そんな会場あるんか？参加していいのかね、自爆としか思えないけど。でもまあ、どっちにしても積んでるよね、これ。どっちにつくかって意思表示だもんね。ということで、昨年の夏頃に、トランプさんが、韓国などを G7 に加える G7 拡大案をボソッと言っていましたが、反対した日本に対して、韓国さんは、散々日本を叩いていましたが、結局、賛成した国って一つもありませんでしたよね。確か、韓国さんは、ドイツまで行って説得していましたが、韓国のゲスト参加は歓迎だけど、政治参加は、また別の話だと、やんわり断られていた気がします。そして、今回もただのゲスト参加なんですけど、どうして韓国さんってこんなに喜んでいるんでしょうか。まあ、韓国さんにとっては、ゲストってだけでも、ここまで喜べるくらいの出来事なのかもしれませんが、韓国さん？韓国も、ついに大国として認められたとか、ちょっと勘違いが、ひどすぎませんか？ということで、ご視聴、ありがとうございました。それでは、また次回の動画で、お会いしましょう。